ンプみたいな。初めて焚き火した。めっちゃね煙い。そっちもそっちも。その上のさ一個は残したの？ごめんなさい。悪気はなかったんですよ。あでも一本もさ今ようやく火のとこに来たよ。なんかすげえうわすごい。シャイニング焚き火でしょ。なんかあんま綺麗に撮れない。うわ綺麗でも。出た？なんかさこの先っぽのさフワフワして撮っていいやつってあなんかテレビで見たことある。でしょ。そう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 。すげえ。これ別に着火